Okay. 悪い奴、倒したい弱そうなのが出てきたなお金貯まったオイラー、お金使うの、慣れてない

let <laughs>

急ごう

¡Eh!

ここまでたどり着いた褒めてやるヒースなぜこんな奴の味方するでちかシャルロットは今のヒースが大っ嫌いでちあの優しかったヒースはもういないでちか<笑><笑>ずいぶん元気なガキどもじゃさすがは神獣を倒しただけのことはある おかげでほらこのマナの剣に真珠の負の力を全て吸収することができたぞあとはこの力を我が身に取り込めば永遠の命不死なる魂そしてマナの女神をも超える全能の力を得ることができるのじゃさあ見るがいい。 わしが神となる瞬間をあ,あ,あれはマナの剣やめて神がフフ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 フ マナの剣は、永遠に失われたこれで、お前たちも諦めがつくじゃろう苦しい…光の波動が、わしの邪魔をしておる…この波動は、聖域のマナの女神 まだ生きておったか分う <laughs> かろうマナの木を切り倒しマナの女神の息の根を止めやつが持っている最後のマナの力も吸い取って完全体になってやる見ておれ今ませに向かってやるわ お前たちにはここで死んでもらおう。イエスいカゲテ目を覚まマステチほら、シャルロットでチわからないんですかシャルロットお前など知らない。行くぞ どうしてヒースと戦わなければならないのやめてー泣き叫ぶ必要はないシーナお前たちの心 とわねえと誘うだろ何わけのわからないことを言ってるでしシャルロットのことは この感覚はなぜこの子供にこうも戸惑う

どこを見てそのを見は絶対に死を守ってやる気にしてた <laughs> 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 私のことは気にするな一刻も早くマナの聖域に向かうんだ仮面の同士を追いかけてくれやだヒースを置いていけないよシャルロット聞いてくれ仮面の同士の正体をかつて聖とウェンデルには2人の司祭がいた シャルロットのおじいさまの光の司祭さまと闇の司祭ベルが私の父だ光と闇は表裏一体その二人で生徒を守っていただがある時光の魔法では治すことのできない不知の病に侵された少女を何とか救いたいと考えた父は 禁断の闇の呪法、天性の秘宝の解明にのめり込んでいった。父はやっとの思いでその秘宝を解明することができたが、時すでに遅く、少女の命を救うことはできなかった。父は禁断の闇の呪法に手を出したことで、生徒を追われた。さらに、父自身も。 禁断の呪法にかけられていた呪いで顔が醜く歪みそれを隠すために仮面をつけたが顔だけでなく心までも闇の呪いによって歪んでいった生徒を追われた後父は天性の秘宝を自分の体で実験し不死のモンスターダークリッチとなってしまったのだそして 真珠の力を手に入れ神を超えようとしているんだ私は何とか元の優しかった父に戻そうとしたのだが父の闇の力は強大で逆に私の心も闇にとらわれてしまった私もすでに父によってアンデッドの体になっている戦いを通じて 君たちが私の心を呼び戻してくれたから、ようやく自分を取り戻すことができたが、このままでは必ず再び闇に落ちることだろう。今が最後のチャンス。シャルロット、さようなら。君ならきっとやれる。父を倒し。 世界を闇から救ってくれあ、ひいさ、何をするのだめサルロットたちにマナの加護があらんことを